古いビルもね。今日は、なんとクイーンのコンサートで東京に来ています。去年はキスのコンサートで水道橋を歩いたので、今日は新宿でよくゴジラが好きな外国人の方が多いということなので、新宿駅からどうやってゴジラまで行くかを歩いていきたいと思います。まずは新宿駅降りると東改札と西改札があります。そして東改札を出ます。東改札を出て、今ここが出たところなので、これから右に歩いていきます。右の方に歩いていきます。で、すぐのところにこのニューデイズというコンビニがあるので、ここに方面で書いてあります。歌舞伎町方面と書いてあって、この歌舞伎町方面、階段を上がっていきます。東改札出てすぐ上がってくると、あるがスタジオあると、そして右側は看板があって、窓しかなくなって、そしてここがね、ちょうど出るところですね。撮りましょう、撮りましょう。この信号を渡ります。なんか屋台みたいに中に屋台みたいに外国語が聞こえてきます。今は中国の春節で、観光客の人が多いということです。そして靴屋さんが、私スケッチャーズが大好きですね。スケッチャーズ、この子だって子いたの、後で買いたいなみたいな。スケッチャーズこういうのすごい履きやすいよね。いくらだろう、結構するかな、いくらかな。スケッチャーズは6900円、7590円、結構高いですね。今ここはこっち側はなんかすごい工場してますね。高い電車工場してます。さっきの道ね、これまっすぐ行くともうすぐね、ゴジラが見えてきますからね。
で、うちうどんが、で、こちらにはラーメン屋さんもあるし、カラオケとかもあるよね。曲多いです、みんな。でも今はね、あの観光客はこの可愛い洋服も、前は中国の人が爆買いすると言われてたんだけど、今はあの爆買いよりも今年はもういろんなことを経験するという、何かあのネイルをしてみたりとか、美容院に行ったりとか、派遣のセンターもあるし、そういう経験をするということの方にお金を使ってるそうです。買い物はそんなにね、あのなくなった。で、まっすぐ行くとほらもう50分に行きましたね。ただまっすぐ来るとこちらだと、そこはホテルで、上にゴジラがいます。で、下には映画館とか、あとはなんかレストランが入っています。これが、ドンキホーテ、角にはドンキホーテがあります。みんな映してるでしょ、ほらゴジラが見えます。ゴジラ、ゴジラ、ドンキホーテ歌舞伎町店、これはドンキホーテの歌舞伎町店ね。安いかな。もうドンキホーテはね、いろんなものが売ってますからね、雑貨から食べ物から何でも売ってますね。ここはカラオケ、すごいね、賑やかね。これまた夜だとねちょっと違うんですけど、中に自動販売機、自動販売機は静かだからチェックしよう。この自動販売機は、あ、ハンコの自動販売機ですね。これハンコが売ってる、私の名前のハンコ。あ、これは充電器ね、チャージャー、チャージできるね。あとは普通にドリンクは150円とか、冷たいの、ほんと今日はね、あったかいのでね、冷たい方が美味しいかもしれないけど、冬はあったかいのと冷たいのがあります。こんなビルの中はエスカレーターでどこへ行くんでしょうか。さっきのビルに入ったから、ゴジラの道ですね。ゴジラに向かって歩いてと、あ、ファミリーマートもあるね。ファミリーマートの間に歩いて、お相撲さんのポンプの行かないようにして、個室ってね、みんなプライベートに区切れてて騙されてるんだぞね。お寿司、寿司、見知らぬ男から声をかけられています。寿司マミー、美味しそうだね、この寿司。あ、まだここタバコの自動販売機もある。タバコの自動販売機もありますね。その隣は何だろう、オープンネットカフェだって。こんなとこにネットカフェがあった。ネットカフェはリクライナー1時間600円600円600円、なんか椅子があるのね、きっと。でグループでも使うことが、レンタルルームみたいな、カプセルブース、カプセルブース、あ、これ寝るとこカプセルホテルだね。ブースという場所があります。今の道ね、今の寿司屋のとこね。BS 吉本アナウンサー赤間優香から皆さんにお伝えします。寿司はだいたい1貫100円、1貫だから1つで1個100円とか130円とか、だから客引きは、あ、ドッグカフェやって、ワンちゃんがいるね、ドッグカフェ。でももうしばらく私はワンちゃんは寂しいからいらない。焼肉屋さんですね、これは。焼肉屋さん、うん、そして無料案内所、あとはなんか夜のお店を案内してくれるかもしれないですね。18歳未満はダメと書いてありましたね。お、あなたが18歳以上でしょうか。
そしてトロサーモン、トロサーモン、あ、安い、660円、750円。あ、このサーモンも美味しいな、750円。これは若さやと書いてあるよ、若さや。へえ、歌舞伎町にあって、あ、天下一品は、これはラーメン屋さんですね。天下一品というラーメン屋さんがあります。このラーメンがね、こってりこってり、あ、書いてあるよ、天下一品こってりって。これが角にあったんですね。でラーメン屋さんの隣は、まあ、居酒屋さんが多いですね、この辺ね。この居酒屋さん、ここはなんか海鮮物を焼く、バーベキューみたいな、バーベキューみたいな感じね。あと定食もあります。魚の定食とかもあります。魚が中にいるんです。食べ物屋さんばっかりね。ここはしゃぶしゃぶ、しゃぶしゃぶすき焼きの煮物裏書いてあって、あれ、このままじゃない、カニもあるし、お肉。しゃぶしゃぶのレセプトが3600円、4000円。お肉によって値段が違うみたいですね。お昼は1500円ぐらいありますね。もつぼ牛、つぼ牛はこれステーキもあるのね。しゃぶしゃぶの煮物。そしてタバコ屋さんもあって、と歩いてるとね、すぐ、あっちは絆寿司というね、またこれもお寿司屋さん、美味しいお寿司屋さんですね。さっきも寿司だったけど、こちらの寿司はこういうマグロ三色丼とかバラチラシとか、だいたい1180円だから、うん、まあお値打ちだよね、今はね。でもこういう握りの高いのはね、高いのもありますけど、ここの、こちら、こちらに着きました、ね、簡単でしょ。でこのゴジラのビルは、クリスピークリームドーナツ屋さんとか、ここにね、ドーナツ屋さんがあるそう、クリスピークリームとか、こちらのビルの下には、長崎ちゃんぽん、銀だこ、たこ焼きショップ、たこ焼きショップもあるんだね。でこっち側は、ごめんなさい、ちょっと危ないお店とか、ここもなんかすごいよね、バーベキュー、焼き鳥だね。焼き鳥が、全部165円から。からというのは、それ以上、モアダンってことだからね。165円から、焼き鳥があります。でこの今、ゴジラの銀だこのところを、このままさらにまっすぐ行くと、もう本当に歌舞伎町と言われる歌舞伎町。お昼間ね、これはちょっとお昼間だからね、クレープも売っていますね。映画館だね、シネマって。シネマって書いてあるでしょ。今何やってるの、映画館は。このメニューがずっと書いてあります。あ、私も映ってました。こっちはね、その今これゴジラのビルなんですけど、ケンタッキーがあって、でこっち側が歌舞伎町タワーが新しいビルです。歌舞伎町タワー、歌舞伎町タワーの方に行きましょうね。歌舞伎町タワーは何か誰か
やってましたね。あの中をね見せるのやってたので、とりあえず外からで、ね、歌舞伎町タバコで新しいで、歌舞伎町タワースターバックスも入ってるし、なんかアミューズメントもあるし、ゲームセンターね、あとはいろんなレストランもある。5階ぐらいまでが、あと上の方はホテルとかオフィスとかホテルになってると思います。歌舞伎町タワーがあります。さっきねゴジラの方左に行きました。アパホテルもあります。いろんなところにホテルがある。チェーン店、で、この歌舞伎町タワーちょっとだけじゃ入ってみようか。ここになんかトラックフードかなと思ったらチケッツって書いてあるよ。チケット売ってるんだね。何のチケットかな。これはエンタメチケットだから、何かお芝居とかお祭りとかチケットが。じゃあこれエスカレーター上がりますか。はい、で階段で行きましょう。あ、まずスターバックスがあって歌舞伎町タワーね。でもみんな降りてくる人がいましたから。なんかやってるんですか。なんだろう、兄さんたちがいっぱい集まってなんかやるのかな。あれはホストのようなお兄さんたち、なんだろうね。お兄さんたちがいっぱいいました。歌舞伎町タワーはこんな感じ。中に入っちゃいましょうか。大丈夫かな。これね、東京やってきましょう。あ、なんか屋台もあります。あ、中がもうこういう感じで、もし外がねごちゃごちゃしてたら、中でこういうなんか韓国料理とかもあるのかな、ご当地グルメ。でもちょうどね3時とかだから、ちょうどご飯のところはね空いてます。こういう時間帯がいいね。中はこんな風になってるんだね。ねえ、今空いてるのでね、こういうメニューが全部あって、ビーフステーキとかステーキもあるし、パスタもあるし、ミニレストランのようです。でスターバックスさっき見えたね。で上はなんかアミューズメントゲームセンターね。あ、見える。あ、でもかわいい、こんなお土産ショップがありますね。歌舞伎町のお土産ショップ、ちっちゃいのもありますね。お土産屋さん、あ、この麺もある。スーベニアショップだって。あとここの歌舞伎町タワーは、北海道、東北、横浜、あざ、いろんな地方のだね。近畿食堂、中部食材、中部といえば名古屋、関東、歌舞伎カフェ、四国、九州、沖縄、韓国。こういうふうに屋台のところはね、分かれてるみたいですね。なるほど。きちんと観光客の人がお土産を買っているのでした。かっこいい、このオブジェは何でしょう。これはなんか面白いね。バターとかサムネイルには何かしら。オブジェからもう一回出発しましょう。なんかあって、そして今歌舞伎町タワーを、ね、あれか、
あ、今これちょうど降りるのがね、そこの目になってからみんなこれで降りてるのね。なんかやってるよね、やっぱり降りてきても何かやってるから、うん、何があるの、うん、でさっきの、あ、そうそう、ここから見るとね、こっちから見るとゴジラはこれです。で、ここを通っていきましょう、真ん中通っていきましょう。で、さっき、新宿でしょ、これからと戻ると今歌舞伎町タワーがあって、そして東京ミステリーサーカス、東京ミステリーサーカスとかありますね。路線が向こうなので、向こうは西武線の駅があって、ミステリーサーカス、ミステリーサーカス謎ダーツ、ダーツが遊び場、ダーツクラブでルーレットと書いてありますね。カフェミステリーサーカスみたい。そういうところもあるんですね。呪いの館脱出ゲーム、リアル脱出ゲーム、プロジェクションテーブルゲーム、ここがミステリーな、あ、これこれ、ここにあるんだね。ルーループって書いてある、レンタルですね。いくらぐらいなんだろうね。もう私は歩く方が好きですけど、遠いところ行くんだよね。だってこれさ、番号が書いてあるから、免許がいるのかな。ね。これレンタルの顔です。乗ったことないや。あれも工事中でした。ここは工事中でしたね。ちょっと皆さん。ヤマトのさ、入ってくる。あれどれっぱら行くんだよ。美味しい居酒屋さんもちょっと中に入るとあるんですけど、これも焼肉美味しそうね。焼肉やっぱりね、これ夜はちょっと一人ではね怖いと思います。いくらおばさんでも私でもね、夜はちょっとねなかなか歩けないので、ちょうど今日は昼までね、あ、こんなところであれもありますね。さっきの道だね。ちょっとさっきの道に戻りましょう。ね、新宿はやっぱりね、夜来る人も多いと思うけど、昼間の新宿っていうのもね、あれですよね。なんか、と思うけど、昼間からもこういう居酒屋さんなんかはやっています。居酒屋さんはやっていますね。お姉さん立ってるし、あとはちょっとそういう、場所もあります。うんうん、いろんな場所ね。で、向こうに歩いていくと、あ、ここはラーメン、ラーメンショップがあって、ステーキハンバーグ、ステーキハンバーグでしょ？ステーキハンバーグ。結構人が入ってますね。ここもラーメン、北方ラーメン、北方ラーメン。1030円、あんだけチャーシュー入ってる、高いね。ソープ、あららら、マリンルルというところがあります。なるほど、はい、では、はい、そしてここの、さっきの一つ渡った信号のところに戻ってくるわけですね。ちょっと音楽が大きいかな。今日一応マイクをね、ワイヤレスじゃないマイク、有線のマイクをつけているんだけど、こっちから見ましょう。で、ここが西武新宿線の駅ね。西武新宿線の駅で、西武新宿線の駅の真ん前にはマクドナルドがあります。マクドナルドがあって、それから、この西武の歌舞伎町、歌舞
気象タワーがあります。さっき言った時間25日まで JR 東京5階に DOD イベントポップアップストアが開催。あ、電車が見えます。店舗で購入できる着線がフリーな専門的に2月25日までめっちゃ暖かくなってきました。ここが、西武線の駅ですね。西武線の駅があったところです。一応駅まで見せましょう。さっきは JR の、駅から出ました。 JR で東改札を出てからちょっと歌舞伎町を歩いて、そしてここが西武新宿線。西武新宿だと西の方に行くのでね、どんなとこに行くかというと所沢とかかな。川越とか行くのね。西武新宿線、ここに地図があるからまっすぐ行ったところがもう駅なので、西武線は何があるかというと、ここから小金井、伏見、上石市、そうね、あと西武遊園地、西武球場っていう方に行きます。あと埼玉の方、川越の方にも乗り換えていけば行けるみたいですね。で、私は池袋からの線ですね。この江古田というところにここ大学があったので、18歳から28歳、29歳まで東京に住んでました、ね。ということで、今日はまず JR の方に改札を出て歌舞伎町を回って、そしてここが西武新宿線の駅になります。新宿駅で、今日はクイーンとアダムランドコンサートがあったので行ってきます。楽しみです。では見てくれてありがとうございます。またウォーキングツアーや食べ物や、ライブストーリーいろいろ紹介していきますね。では見てくれてありがとうございます。